大丈夫ですか、プツってないですかね、プツってないですかね、携帯ぶっ壊れちゃった。プツってないですか、まず焼肉定食と、大丈夫、焼肉定食と、あとこのラーメンにバターとか卵をたくさんトッピング、いや多いでしょ、定食とラーメンですよ、しかもトッピングとかしてるし、
まあ、ラーメンと焼肉定食。あ、ネイビーブルー、お前な、犯罪だからな、お前な、俺の動画を勝手に無断転載するのは著作権法違反ですよ。プラス俺の名誉毀損、うん、お前後で YouTube に報告しとくから、お前チャンネルバンしてやるから、マジで肖像権侵害の部でもあるし、お前犯罪やめろマジで。
こういった犯罪者が生きがってるわ。じゃあお前ネイビーブルー、お前がやってる犯罪はなんでお前反論できないの？犯罪だから。無断転載動画は犯罪だ、著作権法違反、あと俺の肖像権侵害ね、あと名誉毀損、ありもしない事実無根のことを広げる。はい、お前のやってる犯罪は、はい、反論してみてください。犯罪じゃないっていうんだったら反論してみてください。だから、はい、犯罪者のね、犯罪者のあれで開き直りです、はい、こんなやつ相手してもしょうがないね。公式サポートから返信が来た。俺どんだけ影響力あるんだよ。俺ドコモにツイートしてないのに、俺ね、自分のツイッターに誰もが見えるツイートっていうか、ほら、誰にリプしたわけでもないのに、携帯ぶっ壊れちゃった、ドコモ行かねえとみたいなツイートしたの。そしたらドコモの公式サポートの公式のドコモのアカウントかな、なんか返事が来たんだけど、俺ドコモに言ってないのに、ドコモ俺のこと見ててくれてるのかな。
ぐるぶっこやもう、お前二度とお前にはね、もう解除しないから、もう何回も解除してやってるのやっぱ治んないから、お前もう二度と解除しません。電話出ろ、お前と話したくありません、はい以上、ね、俺はあなたと話したくありません以上、それは僕に拒否権、ね、あくまで任意ですよね。はい、お前はもう話してもお話にならないんだよ。お前もさ、そうやってさ、ネットで生きがってないで ね俺みたいな、ね、何も仕返ししてこないようなやつに対して生きがってないで、本当にね、やばいようなやつに喧嘩売ってみれば、お前ダサいんだよ、お前弱虫が、弱い者いじめしかできない、ダサいんだよお前、ゴミ死ね、もう二度とブロックを、ね、解除しません、うん、ダサくいつマジで、ダサすぎてマジで、はい、もう二度とブロック解除しません、ブロックしました。食べきった、あのね、スマホがさiPhone なんだけど、なんかね、検索中になっちゃうんだよね、その電波が。でも Wi-Fi つなげれば配信もできるし、ただ電話は Wi-Fi 回線じゃないから電話もできないし、設定のところでなんかその回線オンオフみたいなところもあるんだけど、それもちゃんとオンになってるし、なんかね、電波のところが検索中になって電波がなんないんですよ。これでもドコモからさ、アップル社にみたいなやつが多分来たんだけど、ドコモ行っても無駄なのかな。一応行ってみるかな、近いし。アップル社って多分ね、大宮なんだよね、一番近くて。なんかね、電波が検索中になって直んないんだよ。あのね、完全に回線が使えない。でもポケット Wi-Fi でつなげればつながる。ヤミーに気に入られてよかったね、大好きになったし。マジで本当にヤミーさんってあれなの、ツイキャスだと大手なんだ。なんかね、名前は聞いたことあるな気がするんだけど、俺全然知らなかった。いや、もうお腹いっぱいやわ。とりあえずどこも行ってみようかな、近いし。大宮遠いかんな、アップルの、うん、
今マックス鈴木さんがペヤングギガマックス7個1時間で食べる、嘘だろ、7個とか食えるわけないだろ。だからギガマックスって確か1個で6個分とかの量だよね。そんな食えるわけないだろ。あれしょ、マックス鈴木ってあの YouTuber の人でしょ。なんか大食いメニューをめっちゃ食ってる、なんかチャンネル登録者数も多分60万ぐらいいる人で、それに対抗して枠取ったのかと思う。いや知らない、それ普通にただ配信開始しただけ。そんなことやってたんだ。はあ、もうお腹いっぱいだな。よし、じゃあ、配信切ってちょっとドコモショップ行ってくるかな。よし、行くか。うさくろさんです。バーガーさん、じゃあちょっと俺ドコモショップ行くわ。携帯がねぶっ壊れてるんで、アップル行かないとダメなのかな。とりあえずアップル遠いんで、とりあえずドコモショップ行くわ。あ、ちなみにね30万ぐらい下ろしてきました、お金。30万ぐらいお金をして、
や。熱いわ。熱い。ああ。いやー、やっぱ配信で稼ぐとね、こうやってうちは暑い時もこうやってお札でさ仰げるから。どれ、うん、お疲れ様でした。これからドコモショップ行ってきます。お疲れ様でした。渡辺誠です。あ、うさくろさんです。